ようございます。時刻は7時30分でございます。このね2日間最近は本当体調が悪くて朝ね動けなかったんですけど、今日はねめちゃめちゃ体調が良くなって、結構昨日運動したりとか睡眠とったりとか、しっかりと食事をとったりっていうことをしてるんで、今日はねついにということで、今ちょうど太陽がね上がってくるところで、今日はねいい天気になりそうなんで、今寒いですけどいい浄化が入ればいいなと思って、で今自分が来てる釣り設備ですけど、結構ね今の時間帯から人が多いんで、今日はね、今まで、溜まってた鬱憤というか結構しんどかったんで、釣りをね自然をね楽しめればと思っております。